はい、こんにちは。斉藤商会の斉藤でございます。今日はね、ちょっと前から聞いてた仕事なんやけど、112クラウンに、まあ、鬼クラってよく言われてるやつやけどね、エアサスをつけましょうっていう依頼ですわ。ほんでね、キットで売ってるわけではないので、汎用物を車の方改造してつけるっていうことになるんやけど、最初はね、ユニバーサルエアさんっていう会社のやつをねつけようかなと思ったんやけど、このご時世で日本の代理店締め張ってなくなっちゃったんですよ。で、まあ、エアフォースさんっていうお店の、まあ、これもアメリカ製のやつなんやけど、まあ、そこのやつもつけましょう。ただね、これフロントダブルイッシュボーンって言って、サスペンションというかアームの2つのアームの中にこうバネが入って、その中にショックが入ってるっていう、まあ、そういう昔の高級車によく使われてたような足回りなんやけど、そこにセットするようなポンとつけられるやつは売ってないんだわ。ショックアブソーバーは撤去して、どっか別のところにつけて、そこにまあコイルスプリングの代わりにエアバッグをつけながら取り付けるにしても、まあサイズが決まってるので、ね、まあ干渉しないようにいろいろちょっと改造してつけますっていうのが、ちょっとこの車につけたことがないんで、今からちょっとチャレンジですわ。おそらくなんとかなるとは思うんで、フレーム車なんでね、モノコックボディの車じゃないから、サスペンションの重要な部分を触っても強度が落ちたりとか、そういうのも一切ないし、もちろん最後は構造変更検査を受けて堂々と乗れるように、まあ、します。後ろはあの単純なコイルスプリングなんで、おそらくそんなに面倒くさくないです。懐かしいわこの車な。ワイドに憧れたやつやわ。しかもロイヤルサルーンでね、綺麗に乗ってはるんで、格好でエアサスするわけじゃなくて、いろいろちょっと事情がありまして、ガレージがね、レールがあるガレージに止めてはるんで、試乗庫クリアしないと引っかかっちゃうっていう理由で、まあ、エアサスにしましょうって話になったんですよ。そんな感じでやっていきます。ちょっとまあ開けてみようか。今回はメルセデス用で売ってたやつを使うことにしました。あのね、今回のこのエアサスのキットはね、かなり進化版です。進化版、進化してるか、俺が古いかもしれへんけど、通常のエアサスって、まあ、ゲージがね、どのサスペンションにどんだけのエアが入ってるか、まあ、4読って言うて4つそのバッグをつけ込んで、でそれを全部1つずつエアの管理ができるようになってます。あの二読っていうのもあってね、あの前と後ろで同時にするけども、右と左はもうコントロールできませんっていうキットも売ってるんやけど、大体つけるのは僕のとこはもう四読って言って、4つとも全部制御できるやつ、まあ一応おすすめして、高いけどね。おいくらぐらいの？これキットで60万ぐらい。でもね、あのデジタルですごくいいやつ、まあ、さっきの話に戻るけど、例えばエア管理するのにゲージがいるんだわ。ゲージってメーターね、4つのサスペンションコントロールせなあかんから、エアの管理をせなあかんね。あとまあスイッチが、前を一辺に上げるやつ、下げるやつ、後ろを一辺に上げるやつ、下げるやつ、右の前だけ、左の前だけとか、そういう風にバラバラになるんで、6個いるんだよな。でところが、もうこの頃のやつはね、あのこうこれピッてやるだけですよ。まあ、言えばスマホでできるようなやつ。へー、まあ、そんなやつなんで、まあ、あの取り付けも非常に簡単ですよね、そういうやつの方が。昔のやつはどうやってたんですか？いや、もう全部それをくっつけなあかんから、配管もすごかったよ。で複雑になればなるほどエア漏れの原因になったりとかね、故障の原因作ったりしてるわけだから、まあ簡易的な方がいいに決まっとるな。今スマホなんですか、すごいな。いやもう最近そうですよ、世の中進化しとるわ。何ですかこれは？これだからエアバッグよ。エアバッグ、エアバッグ、これはサスペンションです。あのそもそもバネとかはないんですね。バネの代わりにこのエアバッグをつけるわけ。でここにまあエアを入れたり抜いたりすることによって車高を自由に変えますよ、まあ、乗り心地がすごくいいんでな。だから観光バスとか全部これがついてるからね、エアサスペンション。あ、お客さん乗り降りするときにキューって斜めになったりするから、あれ全部これですと。へえ、別に今に始まったことではなくて、こんなん大昔からあんねん。あ、だから一般の乗車についてあるやつなんかほとんどないわな。あ、まあ、一部ほら昔のシーマとかセンチュリーとかセルシオとかにはついてたな。31のシーマの後ろがいつも下がってるイメージあるのはこれのせいですか？まあまあ壊れたりね、横あれだもんな。インフィニティぶっ壊れたら120万やからね。セルシオで25万ぐらいだわ。結構差ありますね。いやもう全然ちゃうで。壊れるもんやからバレサスに変えたりとかようしたいもんやんか、まあ、それのまあ言うたらこれ汎用品ですよ。俺ら若い時にこういうおもちゃがあったらまあもっと楽しかっただろうな。でこれがまあ今のバッグやろ。でこれがまあタンクで、でポンプで、でまあこれ多分制御もんやな。
なかなかね、でもつけるのは大変よ、1日や2日では無理だね。1週間単位でかかりますわ。今からはどういう工程が？まずあのバネの代わりにエアバッグをつけるっていう作業があるよな、はい、あとはまあトランクの中にそのタンクを置いたりとか。タンクっていうのはエアを、エアの溜めとかないとダメだ、ね、なるほど。あとポンプを置かなきゃダメだね。ポンプ？コンプレッサーや。はい、エアサス入れてポンプつけて、一番最初にやりたいのはサスペンションの代わりにまずバッグを仕込まなきゃダメなんで、はい、入るスペースを作ることがちゃんと取り付けられるように加工すること、はい、ショックアブソーバーを別個に取り付ける方法を変えなかったみたいな、はい、これあのバネの間にショックが入ってくるんだ、はい、このノーマルのユニットかな、はい、だから違う風にやり方に変えなかったよ、はい、ここバッグが入るんやけどバッグの真ん中に穴開いてショックが入るようになったにはなってないんで、あフレーム車やし、どっかにショックアブソーバーの取り付けを作って、で、ハンドル切ったりとかした時に当たらないような場所を見つけて、うん、そこに今レイアウトする形になるかな。その辺が一番めんどくさいかな。あとはまあ、配管と配線すりゃ、まあ、クーラーつけるのと、まあ、変わらんか、その辺はな。配管、配線に関しても。でも 4つやらなあかんすもんね。もちろん4箇所。ということで、はい、楽しみにしておいてください。はい、さあ、何しようかね。これどないすんねん。まず、バネ取ろう。まずは取ってから考えよう。まずはショックを外します。バネ外してみて添えてみてどうやって固定するのかちょっと考えて、ね、キットではないんで、あの専用品ではないんでな。どんな加工が必要かもまだ分からない。だから多分これが一番つけやすいんじゃないのっていうのを選択してもらったの。こんな感じに。だからまあな、どうやってこれそこへ固定するのっていう話やな。全然ストロークガバガバじゃないですか。え、いや、そらわったろ。あ、それで、これどうすんの俺。え、こうこう下に向けとかな感じなんですか。なんで水がまたたまらんよ。こういうふうにどうなの。ああ、うまいな。そうですね、で中にどんどん水がたまってますよね。そういうことやんな。やっぱ下に入れとくのが正解やんな。これはこれで OK や。これでこうつくという決定事項が一つできました。そう、足りひん上どうするんですか。つくんじゃん。あ、そうなんですか。へえ。ロードハイトどのぐらいになるんやろう。いい高さに背中にカラーつくぐにしたってさ、はい、位置があるわけで。そもそもごめんなさい、カラーって何ですか。で、このカラーやの。この上にこいつとこいつをつなぐための部品やな。あのポコって丸いところにいかなあかんですもんね。まあまあ、そのどうすんのはいいかな。あ、そうか、長さも分かんないですよね。分かんないですよ。ここへこうつけたいんだけど、こんなこんな感じな。
だけど、まあ、まあ接触するのはここまでやから、やっぱりできるだけ低い方がいいかな。これマックス伸びてる状態がこれなんですか。ここから下がるんですよね。このそうや、マックス伸びてる状態がこれや。あ、ちょっと一回その組み立てて両方入れてみるわ、バッグを。下げれるだけ下げたい。いや、まあ下げれるだけ下げるのはやけど希望やけど、別に着地とかそんなん求めてへんやろうし、もうおのずと限界があるもん。今までより低くで必要に応じて上げてくれる。ほら見てみや、もうエアコンのお前リア配管とかみんな当たってまうよね、これ。あかんわ、こんな燃料放射が全部当たりよ。これに当たってる、デフトも燃料のホース配管が当たってる。ここらもガンガン当たっていきよ。悔しい。これよりあと2センチ下げたらもうだいぶやばい。そんな下がらない。これがもう言うたらこのハイトで脳札状態。脳札でこんなんや。そんなに下げられへんな。ほんで地上高で言うたら10センチ近くあるぞ。これではでももう走れないわ。干渉しまくりってことですね。もうあと2センチでボディとデフが干渉する。ほな次はこの外径を測ってここに収まる何がしらを作る。でこいつがここへ入ってここへ溶接する。後ろはだいたい分かった。前にやるのか。ここに入っとるわけやんか、純正の。ショッカーブソーバー、はい、でこれ抜くやろ。でこのバネの代わりにエアバッグを中に仕込むわけやんか。そしたらね、バッグはこういうもんやから中にショックは通らへんねんか。あ、はい、だからまあこれは単体でバネの代わりにこれがここに入るんやけど、はい、これショッカーブソーバーつけるとこなくなんねや。あ、はい、でこれ外へつけたらなあかんけど、どっかどこでもええし。ところがや、これはそんな簡単じゃないや。なタイヤこう回るやろ。そしたら干渉すんねんか。はい、まあ一番いいのはこういうところにつけたいんで、こういうふうに。こんなふうに、まあ、まあ、ついたら、仮についたらの話かな、はい。こんなふうにつけられたらええんやけど、はい、これが難しい。さあ、どこへつけましょうかって話や。アームのこのこっち側でもええんやけどな。このこっち側でもいいんやけど、まあでもタイヤここまで来るからな。あ、つけられへんわな。おそらくやけど、このほんまにこの辺りにつけるしか、こう、こういうふうにつけるしかないんじゃないのかな。これはあのダブルシボンのショックアブソーバーっていうか、あのエアサスつける時の問題ないな。アメ車はな、比較的ホイールアーチが広くてエンジンルームをスカッとなるんだ。まあまあ、何らかしらどっかにつけられるようになったんだよ。この国産のこのクラウンとかセドリックになってくるとな。ポイントとしてはこれクラウンの古いやつはこのフレーム車やからな。モノコックボディじゃなくてフレームに乗っかってるんで、ある程度その強度は保てるわの。どれがフレームなの？これフレームなんや。こっち側はまあ言うたら上にかぶさってるだけのボディやな。こいつはまあまあモノコック構造やけど、この下のフレームに関してはだから足回りとかは全部フレームにくっついとるから、フレームにね物を溶接したりするんやったら基本的な問題とかは全部考えなくてもいいんだよ。モノコックでそりゃいかへんわな。だからセドリックの方がつけにくいやな。クラウンのちょっと古いやつ、このクラウンまでぐらい、もう一つ新しいやつもあるから、フレームかな。まだマシ、ちょっとは考えなあかんけど、おそらくこれ多分切り落として
こいつを取っ払って、はい、でこの辺りにこうタワーを作って、ほんでショックを止められるように、で下側も 何かしらこれ止められるように、でハンドルをこう切った時に干渉しなければね、ギリギリやん、ここにこうつけるとしたら、ほらもう、もう何本も隙間がない、わあ結構難しいぞこれ、全然簡単じゃないわ。もういっそのことここへつけて、ここぶち抜いてしもて、ここへつけるからこの辺にな。あスタビなかったら楽やな、これスタビとかあれやろ、でもどこにバネとこか、あれなんやったらいいのか、あっつ、ビール飲みたい、もう今のね、季節は最高やね、1杯目のビールがもうたまらんわ、1杯のビールのために仕事をしてると言っても過言ではない、いや若い時からやで、1杯のビールのために必死で働いて、ご褒美でちょっ企業案件をうまそうに飲んだるでコポイントね、今からこのテーパーになったボールジョイントのジョイント部分を外すんやけど、スプリングの力で下向けに押さえられてるんだよ、こうポンと外したらビョーンって反力で出ていこうとしてるからな、アームがこれもう完全に取り払った状態で、もし外れたら飛び跳ねよるから非常に危険極まりないんで、絶対に残しとかなかったな、ナットは何の道具もいらんね、ハンマー一本や、芝居たら抜けない、よし、次はスタン、テンションロッドのネジをね外して、ここフリーにしなきゃね、よっしゃ、クラウンのバネは長いのよ、セドリックに比べると、そうやね、乗り心地がいいようにしてあるんだな、あー危ね、よいしょ、よし、取った、こうなるわけやからね、ずいぶん短くなるな、いっぱい伸ばしてもまあこんなもんやろ、これな、もうこれ以上伸びひんわな、外へは、長い分にはきついかもしれないですけどね、短い分にはいいんですか、っていうことないけど、車高差がありすぎるやんか、やっていかなきゃ分かんない、もうでっかい字で書いてあるもんな、ブレンボーで綴りも一緒やで、箱ベコベコやんこれオートバイのブレーキを買ってみました、見てみたかったという、うん、見てみたかったラジャルマウンドこれ、これほんまもんこうだね、こんだけで5万すんねんぞ、へぇ、これいくらやったんすか、7500円、安っでしかもな、ほんまもんはな、これ全部別売り、全部セットで7500円、全部セットで7500円、ちょかほんまに刻印されてますやん、ブレンボーのマーク、ブレンボーって書いてあるもんもう恐ろしい国やろまあ買うやつも買うやつだけどな、ネジがこうガタガタものすごくガタがある、いやで、デザインが一緒のほら、クラッチのレバー入ってるやろ、これブレンボーには売ってないね、こんなもん、これ知らん人が、ブレンボーつけてあるんですかってなるやん、パクるねー、パクるねー、ほんまに、これ大丈夫、ちょ、やかんやろ、捕まるやつですわ、ロゴまで全部一緒やん、やりやな、ほんまに、顔取らへんな、